ロシアによるウクライナ侵攻の影響で北方領土への墓参が中断されている中、元島民らが船の上から先祖を供養する洋上慰霊に鈴木知事も乗船しました。北方領土の元島民らが4島を訪れ先祖を供養する北方墓参はロシアによるウクライナ侵攻により中断していて再開の見通しは立っていません。こうした中、船の上から島を望み先祖を供養する洋上慰霊に鈴木知事も参加しました。本来であれば当然島に訪れてということを皆さん願っているわけでありまして、そのことを思いますと大変苦しい思いであります。今年3回目となる洋上慰霊には元島民ら52人が参加、三室港を出発した後歯舞群島沖で献花などを行い、午後3時前に三室港に戻ってくる予定です。